ここから見た限りでは幸せ松は見当たりません。果たして幸せ松とはどのようなもので、どこにあるのでしょうか。もしもし、西村です。何ですって、幸せ松がある？ではすぐに向かいます。幸せますってなんだ。すいません、こちらに幸せますがあるって聞いたんですが、本当ですか？はい、本当です。幸せます保証です。幸せます保証？確かに展示してある自転車を見ると、プライスカードには幸せます保証付きとある。中高生の皆さんの通学用の自転車に対して、基本点検整備とパンク修理を3年間、無料でさせていただく保証です。つまり対象となる自転車なら、通常は1000円程度かかるパンク修理などが無料。なんとも太っ腹な保証ではないか。いや待てよ、そもそも幸せますってなんだ？山口県の方言ではあるんですけれども、商工会議所の方から、そういう企画が始まりまして、でうちもそれに参加をさせていただいております。なるほど、商工会議所が進めている方言のブランドということか。豊富で取り組んでおる一つがこの幸せますという、まあ、もともとある方言を活用して、まあ、この言葉の持つ良いイメージを使っていこうということではありますので。説明しよう。幸せますには、幸いです、嬉しいです、便利ですといった感謝の意味がある。このコンセプトをもとにした商品やサービスを商工会議所では幸せますブランドとして認定。その数73事業所100アイテム以上にもなる。この言葉の持つ良い意味をどのようにこの自社の、まあ、本当サービスであったり商品に生かしていくかということで、改めて再認識いただくことで、まあ、事業の方にもいい効果が生むんではないかと。自転車店の幸せます保証は、自転車通学の中学高校生にとって便利で助かるサービスというわけだ。名前に恥じることのないように、きっちりとやっていこうというので、みんなでもう一回話し合いはいたしました。幸せますは商売の基本。原点を見つめ直すことで、売る人買う人皆の幸せが増すようにとの願いが込められている。幸せますは確かにこの町にありました。次は私の幸せますを探しに出かけます。